今回ご紹介するのは、フェラーリ 296GTS です。外装色には特注カラーのビアンコチェルビーノが採用され、雪のような純白がボディラインの美しさを際立たせています。内装はボルドーの革が施され、深みのある赤がキャビン全体を優雅に彩ります。LED 付きカーボンファイバーステアリングは、視認性の高さに加え、先進的なインテリアの雰囲気を演出。外装には20インチダイヤモンドカット単造ホイールが装着され、足元に輝きをもたらし、スポーティーさと精悍さを強調しています。さらに、サスペンションリフター装備で段差や傾斜のある道も安心して走行できます。精緻なデザインと機能美が感じられるこのモデルは、所有する喜びと毎日のドライブに新たな発見をもたらします。